とかかな。さあ続いて出てきたのは山源さんの G。 あ、そうだね、最近コプカムシンもいないね。コプカムシンいないね。コプカムシン今忙しいのかな。まあそうじゃん。コプカムシンなんてもう最強の最強の最強の子さんチャット勢だそうね、多分チャット4校に入るぐらいの強い。チャット4校、うん、おっと危ねえ。昇竜メンパ打ってって、さあじゃんけんポン。お、あーっとこ削りか。うん、削りだけどあれだね、なんかちょっと早かったね。密着で3フレじゃない部分で前風呂しちゃって、そっか、うん、おっせっつって食らっちゃう感じだね。結構あるのね。いや、あの普通に他の道着でも強い技ってだけです。ショーンの投げが優秀なんじゃなかったっけ。いや投げは優秀じゃないです。嘘、投げダメ投げは別に優秀じゃないから。別に、うん、近距離大キックしゃがみ中パンあたりがやっぱだから、しゃがみ中パンだって別に他の道着と一緒ってだけだから、まあ、みんな一緒。さあダッシュから減る。さあ出ない。うわ見えねえ。タッツマキチャットしてるかい。ショーン特有のガチ性の近代系です。チャットしてるかいはね結構難しいよ。強いのいっぱいあるから、元船長クラスじゃないとダメだよ。あ、さあ通れなくて、さあリバサは出せない。ハードをめっぱ出して、そっか、あそこはじゃあまあ下段はゲージがないから薄いって感じであれなんだね。下段はいや、でもコアコパ竜巻昇竜が入るね。あ、安くねえな一つも安くねえな今なんかゲージ見て計算したのかなと思って、すげえなと思って両方とも死ねるじゃんと思って。そうね、危ねえ。さあこれ2発ってか3発なんです。リバーサ100機投げ決めて、これは確定しない。ショーンダッシュ早いな。まあ長いから早く見える系ですね、こいつは。フレームで言うと別にっていう。さあ死闘になってる。うまいダッシュ、ここはメッパー。さあじゃあ続き